県の野菜は自然に恵まれて大変美味しいです。こんな素晴らしい環境の中で、できる野菜は最高だなとつくづく思っております。これからどんどん若い人たち同士でつながって、で、年配の方とかも一緒に楽しく農業に取り組んで、農業の技術とかを教えてもらって、それをまた僕たちがさらに発展させて、またその下にも伝承させていくっていうのが大切なんじゃないかなと感じます。一番はやっぱりその食べてくれる方々に、やっぱり美味しいなって思ってもらえるような、そういう農産物をやっぱり作りたいなっていつも思ってて、そういうものを作って届けることができるっていうことができても幸せだなと思ってるんで、この商品だったらお客さんを選んで買っていただけるっていうか、買いたいと言ってくれるような、そういうものを作っていくしかないなっていうことを感じるようになって、いいものを作ることをやっぱ心がけてきました。驚きですね。甘かったり、酸っぱかったり、独特の味ですか。これは郡山だけのこの野菜の味なので、興味を持っていただいて喜んでいただいてますね。郡山の活性化のための野菜ですから、旬のものは旬の時期に食べるという考えてやってますね。